のぞみか、私にはもう分かっているよ。海の魔女は人魚姫に言いました。そのためにはね、私が作った薬を飲まなければならない。そして、最後ですね、僕非常に大変なことに気がつきました。私もうこれを決めてショーフィニッシュ迎えようとしていたんですけども、まさかのショースタートし始めてから一度も自己紹介をしておりませんでした。なので最後皆様ですね、本当にしょうがない、こんな天気のいい日に皆様存分に遊びたい気持ちがあると思うんで、どんどん遊んでほしいんですけど、これが決まった
まうと名前を覚えずに帰ってしまうことになりますので、ちょっと簡単に僕の名前だけ先に出させてください。私の名前、このカタカナでボンバング、この名前で人生すべてやって